語りて明かそうか。わらわは元看護の帝より別れいでし第五代平の正門が娘さつき姫と申す者にて候さればすぐる日かの今は式天行の乱に我らの一族平の貞盛また俵のとたこと藤原の秀里のために父正門はあえなき最後遂げられしはいとも口惜しきことにて候さればその恨み晴らさんぞと日頃より信心いたすあれなる貴船の宮代にと三七二十一日の参籠をなし指より数えてみるなればちょうど今宵が満願なりさればこれより一年込めて祈願をいたし身辺あら高なるご神徳を小村場やとぞ思うなり「
1年間に通じ絵で使用術を授かりたれば、俺よりは我が名を滝夜叉姫と改め、傍らの腹心の手下どもをばかり集め、もったは相馬の城へと立ち返り、父正門の恨みを晴らさんぞと思うなり。はい。そもこのところに住み入れたる者は、都においては本名の学をもって朝廷に仕え立てまつる親の中将光国、またこれなるは山城の三成と申す者にて候。しからばこの度下総の国において平野正門が娘さつき姫怪しげなる妖術を身につけ、なお滝夜叉姫と改めて天立て下を集めて長命に背き、天下に災いをかけること甚だしきにより、我陰陽の術をもってこれを成敗せよとの勅命なり。さればこれよりは下総の国をばさし、駒足を進めばやとぞ思うなり。はい。
滝夜叉姫殿に仕え申す夜叉丸、雲丸と申す者なり。さればこたび御名の博士親の中将光国が御事のりを報じ、はるばるこの相馬の城に姫征伐に立ち向かったと聞き及びたなれば、早々この吉権城をつかまつるべく道をばせきせき急がんぞと思うなり。にも尽きたと覚えてそうえば早場権城なつかまつらいかにお姫に申して候何情何事にてあ候宮の博士親の中将光国が姫征伐のためはるばるこの相馬の城に立ち向かったと聞き及びて候いやなんと親の中将光国がいかにもいやいや飛んで火にいる夏の虫とはやつめがことよ我き船の神より授かりたる妖術で見事討ち取って千正門の恨みを晴らしてみせようぞ谷やしゃ丸に雲丸いざ合戦の用意ないたしそうらえや心得申して候はい
将来はほどもなし、林も佐の国にも尽きたりと覚えて候。あれなるが相馬の城と見定めたり、されば速やかに立ち向かわんとぞ思うなり。はい。滝夜叉姫なるか。いやいかにも。あれこそ陰陽術千代屋の中将三つくになり、あれ直命をこうぶり何時ら征伐今かりこしたり、されば何時が存命打ちとどめんこといや、ただいまのことなり。よっしゃ。いかに大家の中将三つくによくぞ聞け。我こそが滝夜叉姫なり。なんと何時この相馬の城まで来たりしはいとご苦労にとはそうらえども、何時の一名もらい受け、なんと父正門の御霊へ手向けといたしてくれん。されば勝負な。えたそうか。
夜叉丸に雲丸が討ち取られしか。されば我七つの限りを尽くし、何じらおば悩ましてくれん。されば一戦勝負。勝負。はい。何ほどのことにあらず、あれこれなる陰陽の霊術をもって汝の妖術をば打ち破らん。よっやあほいしゃあほやあ。技術の限りを使えども我一生の悲願も叶わず。されば父正門のもとへ昇天ないたた